それではただいまから、花と名水美しい色の山梨、山梨中央線、キャンペーンについての山梨県と JR 東日本によります共同記者会見を始めさせていただきます。まず、本日の出席者をご紹介いたします。JR 東日本八王子社長の江口武樹さん、長野県からは横尾知事が立ち上げました。それから、岸丸と桃関が出席いただきます。それではまず横尾知事から挨拶をします。皆さんおはようございます。あの花と名水美しい色の山梨のキャンペーン、4月1日からスタートしたわけでありますけれども、6月30日の終了を発表しました。JR 東日本をはじめ、県内の市長さん、そして個人事業の皆さん、大変にご協力をいただきまして、このゴールデンウィーク期間中のですね、観光客の数は、前の年に対しまして 3.5% 増加するというような、大きな成果を上げることができたというふうに考えておりました。関係者の皆様の心からご礼を申し上げたいと思います。今回のキャンペーンではですね、いろいろな多彩な催しが行われたわけでございます。2年ぶりにですね、SL 山梨号というような SL を走らせていただきたいなさまざまなイベント列車を企画をしていただきました。また山梨県の場合には、この二次交通ですね、鉄道の駅から、観光地に向かう、バスの便があまり良くないということはですね、観光客の皆さんから不評を買っていた面がありましたのでですね、二次交通を充実をいたしまして、いろいろな花と名水のスポットを巡るですね、観光のできますですね、JR や県内の交通事業者の皆さんに非常なご協力を行っております。また山梨観光推進機構と JR 東日本におかれましてですね、花と名水、花の名所と名水スポットを巡る旅行商品をですね、多数対応させていただいて、多くの方に山梨と旅行を体験をしていただきました。こうした、多彩なイベントや観光資源の紹介によりまして、春の山梨の魅力というものを十分に大勢の皆さんに堪能していただいたものと思っております。この成果を一過性のものに今しないで、これからも継続をしていきたいというふうに考えておりまして、JR さんとの協力関係をですね、一層強化なものにしながら、今後も JR さんと一緒にキャンペーンを実施をしていきたいというところで、今回のキャンペーンにご尽力をいただきました。皆さんにお礼を申し上げまして、私からのご挨拶をお願いします。ありがとうございました。それでは続きまして、JR 東日本八王子支社、江口社長様からご挨拶です。おはようございます。JR 東日本八王子社長の弁護士でございます。山梨県の皆様には日頃から JR 東日本ご利用いただきまして大変ありがとうございます。私は6月23日付で、新たに八王子社長に就任いたしました。安全を第一に、さらなるサービス技術の向上と新たな商品提案という形でより皆様に鉄道を利用していただけるように、そして駅や駅周辺の活性化、そして観光開発といった形でですね、地域の皆様にも貢献できるように、努力してまいる所存でございます。どうぞよろしくお願いいたします。本日は、当社山梨中央線キャンペーンにつきまして、山梨県様と共同会見の機会をいただきまして大変ありがとうございます。一昨年のディスティネーションキャンペーンに引き続き、昨年のアフターディスティネーション、そして今年も4月から6月まで、山梨県、山梨観光推進機構、そして各自治体の皆様、関係団体の皆様とともにですね、キャンペーンを実施することができました。今回のキャンペーンでは、先ほどは県知事からもご紹介ありました通りですね、鉄道を降りた後の交通、接続交通、二次交通というものの整備を図るとかですね、地域の皆様との触れ合いの場を増やすとか、あるいは地域の皆様にもてなしの心の醸成という形で参加していただくと
といったようなことを目的に取り組んでまいりましたけれども、後ほどご紹介させていただきますけど、大変大きな成果があったというふうに認識しております。また、このキャンペーンの目玉としてですね、SL を2年ぶりに運転させていただきました。運転にあたりましてですね、県あるいは関係自治体、それから山梨県警はじめですね、警備等に大変なご尽力をいただきました。無事4日間の運行を行うことができました。本当にありがとうございました。当社の実績につきまして少し具体的に申し上げます。イベント列車につきましては70本を運行いたしまして 12,107 人の皆様にご利用いただきました。特に SL は4日間、2591人の皆様ということで満員で運転させていただきましたし、また沿線の皆様にも SL の融資を楽しんでいただいたものというふうに考えております。私どもの優勝品につきましては旅行商品でございますけれども、130コースを設定いたしまして 22,135 人というかの総客をいたしました。目標が 2,500 人でございましたので、目標比 108%、 前年に対しましても 111% という総客を果たすことができました。また駅からハイキングにつきましても7コース1,639人のお客様に参加していただきました。先ほど二次交通で申し上げましたけれども、駅に降りていただいてですね、タクシーで観光していただくという駅からカンタ君という商品を今回から初めて甲府で導入いたしました。甲府の駅を出発して1時間半で5500円といったようなところから3コース用意したわけでございますけれども、このご利用実績が、66件ということで、私も、まあ、月15件ぐらいかなとスタートとしてはですね想定しておりましたけれども、これを上回るご利用もいただいたということで、新たな施策もですね、これから継続していくだけのご利用いただいたというふうに思っております。でトータルで申し上げますと、私どもが山梨県エリアにですね送客させていただいた人数が 46,827 人で、前年比 113% になります。一昨年ディスティネーションキャンペーンをやりまして、去年アフターという形で、やり、まあ、当然ディスティネーションの反動部で、減ったわけですけども、今年はそれをまた復活させるだけの上向きの成績を残せたというのが最大の成果かなというふうに思っております。まあ、今回の成果を踏まえまして、私どもも今後も山梨県関係自治体の皆様、また、観光推進機構様の協力環境をさらに強化してですね、山梨県にあります四季折々の観光資源を開発し、そして紹介し、お客様を山梨に来ていただくという形で、地元との触れ合いも応援していただくというような活動をですね、今後とも強化してまいりたいというふうに考えているところでございます。この間の皆様方のご協力に感謝申し上げまして、ご挨拶とさせていただきます。どうもありがとうございました。続きまして、共同声明文の声明文の読み上げに移ってください。花と名水、美しい色の山梨、山梨中央線キャンペーン閉幕と本命を受けての共同声明、6月30日をもって花と名水、美しい色の山梨、山梨中央線キャンペーンが閉幕した。本年4月より実施した今回のキャンペーンでは、45年ぶりとなる甲府駅から小内沢駅間での SL の運行や、タクシー観光プラン、駅からタクシー観宅プラン、海市観光循環バスなどの二次交通の充実、富士芝桜祭りや笛吹市桃の花祭りをはじめとする各地域でのイベント開催、山梨の魅力を体感する旅行商品の造成など、さまざまな取り組みにより大きな成果を得ることができた。これは県や市町村などの行政、JR 東日本、そして県内の民間団体が官民一体となって取り組んできた結果であり、これらの取り組みを今後も継続し強化していくことが重要である。そのためにこれらの関係者がより強く連携し、山梨県の魅力ある観光資源をさらに磨き上げるとともに、地域のおもてなしの心の醸成、二次交通や新たなイベント、旅行商品などの充実に努め、今後の一層の飛躍をするものである。平成22年4月23日、山梨県知事、横井市長で。東日本旅客鉄道株式会社執行役員、長寿社長、天智秀です。それでは引き続き、写真撮影をさせてください。ご準備をいたします。Thank you.
に向けまして、力強い握手をお願いしたいと思います。を確認されましたが、今後について何か具体的にですね、こういったものとか見通しございましたら、お知らせいただければと思います。具体的な JR さんとですね、一緒にどういうキャンペーンを続けていくかということについて、まだ具体的なものとなっているわけではありません。しかし、JR とさんの誘客力といいましょうかね、あるいは宣伝力というような非常に大きなものがありますね。観光振興に大きな効果があるものだというふうに思っておりますのでですね、今後とも何らかの形でですね、JR とですね、連携をした、観光関係のものを進めていきたいというふうに点としては考えておりました。これから八王子支社のさんと協力していきたいというふうに思います。観光キャンペーンとはまた別としてですね、今検討しておりますのは、例えば、この駅を起点とするトレッキング観光ですね。これを上野原市、大月市の管内の駅がいくつありますか？8駅ありますけれども、これを生かしましてですね、あの地域というのは観光というとやはりトレッキング、ハイキングということになります。ハイキングコースというのは非常に素晴らしいコースがあるようにしてですね、ハイキングの専門家からすると大変注目をされている、富士山が出てきますからね、ということでありますので、中高年のお客さんが駅に鉄道を使って、そして駅からこの駅に行ったというニーズが非常に大きいということですので、そういうことをも JR ちゃんと一緒にですね、進めていきたいというふうに思います。JR 吉本でございます。来年度の取り組みとして具体的にどのようなキャンペーンの形を取っていくかというのは、これから山梨県様と一緒にですね、勉強してまいりたいと思っておりますけど、いずれにしろこの3カ年、お互いに取り組んでまいりまして、大きな成果を生みつつある動きでございますので、これを継続していくというために具体的にお互いに何をしていくかということで考えてまいりたいというふうに考えております。今具体的にご紹介になりました取り組みとしてのこのトレッキング、ハイキングでございますけども、私ども先ほども若干触れましたけど、激辛ハイキングという形で、ある日を目的にされたお客様を鉄道に乗っていただくという政策をですね、ここもう7、8年なんでしょうか、やってまいりました。今回ご提案いただいた8駅集中的に、整備し、それを紹介していくというのはなかなか珍しい活動だろうと思いますけども、ぜひ私どもとしましてもですね、東京のお客様、
中心に山梨にご案内するという取り組みの目玉として、この施策が大きな成果を見るように取り組んでまいりたいというふうに考えているところでございます。駅のそういう販売の体制ですとかサービスの体制と直接今回 のトレッキングあるいはハイキングでの旅のご使用というのはリンクしてないと思いますので、無人駅でありましてもきちんと降りていただいたお客様にハイキングコースあるいはトレッキングコースをご案内できるような、案内方法の整備そういったものは私どもとしても考えてまいりたいというふうに思っております。以上をもちまして、共同記者会見を閉じさせていただきます。